はい、どうも皆さんこんばんは。それではファイナルファンタジー2続きやっていきましょう。前回行かなかった左下のルートです。そちらの方に向かって直進していきたいんですが、ステータスちょっと上がった。お前らもしかして俺がエコカリプスやって移動してる間に何回上がったか。お前ら、お前もゲーム画面見てへんのかいって言われるかもしれないけど、さあちょっとエスナ買いに行くついでにフラフラしてたんだけど、なんかちょっとステータス上がってるよね。ガイド振りかけ、うん、レイラさんもちょっと強くなってきた。やっぱ熟練度って大事なのかもね。配信率に影響するとかだったら本当に大事かもしれん。キルギガース出すぎお前、ただの遅延行為野郎やめろ。マジ FF4 の鉄巨人みたいなもんだからな、お前の行為。本当に最終ラストダンジョンで出てきて火炎放射と大して強くない物理攻撃しかしてこない上に、うん、ただ火を吐いてくるしか脳がないクソダコ野郎と一緒だからな。あいつは物理攻撃しかない分もっとタチが悪い。うん、前回あの飛竜から飛竜の卵手に入れてそれを持ってくっていう話だけど、あースクランブルエッグじゃダメか。食べる前提で話してるけど、もうやからやめろって2体出てくんの本当に。結構つらいのよこのパー、この2匹こいつらが2匹出てくるの。なんでか知んないけど、レイラくらいしかダメージ出せないんだよね、こいつ相手だと。レイラがクリティカル出すと一番火力高いのかな。うん。いや、振りかけのクリティカルの方が強かった気がするけど。いや、結構辛いんだよね。まあ今クリティカル率高いからいいんだけどさ、すごい目チカチカするし。てかデュアルヘッド久しぶりに見たな。どこで出てきた敵だっけ。雪んとこだっけ。あんま覚えてないけど。てかふりかけくんはもう回避率より命中率の方が不安だね。もうちょっと当ててくれれば簡単に倒せる気がするんだけど。てかアダマンタイマイが結構その雑魚キャラで出てくれるおかげでさ、熟練度めっちゃ上がってくんだよね。最大いくつまであるのかわかんないけど、多分9で終わりだと思うんだよな、熟練度の方は。多分だけど、じゃなかったらちょっと上げんのめんどくさいしね。9で終わりだと信じてるんだけど。上でいいのか。うん、いや、う、うん、ちょっと待って、これ前回と同じルートだな。あれ前回落っこってきた時と同じルートだよねこれ。うん、あれ道間違えた俺。いやそうだよな。ちょっとテレポ、あれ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 、どういうことだ。やべえ、レベル7になっちったけやる。前回、右下選んで下落っこったんだよね、確か。ってことは、右下から行ける別ルートの道がある。ん？迷宮入りですね、この事件。なんか、それっぽい階段があるのだけはわかるんだけど、そこの階段に行く場所がわかんないんだよな。どっかから降りて登る感じじゃないのかな。または特定の場所に落ちる。あ、いや、よくよく考えたらそうだな。ん？うん、じゃ、うん？ここそっか、行ける場所2箇所あんのか。で、ここで左に降りればいいんだ。あー、マイクを落っことしたー。やべ、テープつけてマイク落とすとか初めてだな、俺。
すごい邪魔な位置にマイク置いてるから俺がいけないんだけど。うん、いいね。火力高いね、レールちゃん。武器さえ。てか、振りかけも二刀流なら火力出る気がすんだよね、結構。危ないかけすぎてやらないけど。結局、盾持たせてる方が安定するからさ。安定志向でいっちゃうと、盾装備させる方が安全なんだよね。MP の上げ方よく分かってないしね、俺ね。そうだそうだ、ここ、左側行ってないんだよね、多分。から、左側行って、左側の階段から降りれば、この前落ちた橋の先に行くんじゃなかろうか。にしても雑魚が多い。はい、殺せ。雑魚に用はない。どうせレッドソウルとかいうボスキャラのふりしてた雑魚と同じくらいだから。何もせずに死んだな、あいつら。魔術の杖。だってよ、マリアちゃん。新しい撲殺用の武器が手に入ったよ。攻撃力50だって。もう杖である必要なくないそれ。杖っていう名前じゃなくてよくないそれ。ドンキでよくない。おかしいんだよ、この時代のゲーム。杖とかが剣とダメージそんな変わんないっていうのがまず頭おかしいんだって。もう言うなれば魔法使いが、杖持って殴りかかってるだけだから。あんまり武器ごとに差はないよね、このゲーム。本当にね、ちょっとあるのかもしんないけど、武器の重さとかによっては素早さとかが変わったりするのかな。5とかと一緒で。ヒルギガース。お、死んだ。あ、でもワンターンキルできるようになったら成長じゃない、それは。ワンターン、ツーターン。何ターンかかったか見てなかったけど。眩しい。レラさん、ほんと、会心率高いのはいいんですけど、眩しいっす。ミスリルの盾はもともと持ってるもんな、みんな。結構硬いな。まあ強いからよし。防御力がそんなに必要じゃないっていうのは不思議でしょうがないんだけど、結局盾で弾いちゃえばさ、防御力って関係ないもんね。防具いらねえんじゃね。防具は魔法耐性上がる系のやつだけでいい気がする。こんだけ盾で弾いてくれるなら。まあ弾かなかった時痛い目見るけど。レブナントマジでよく出んな。ガイだけがワンパンできないんだよな、レブナント。装備の問題だと思うけど。剣、ガイの剣のレベルも7になったか。杖でも装備させる？ウェアバスター余ってるしな。あ、これでいいじゃん。やばい、回避率が1まで下がる。後衛下げたろ。1って何？今まで99だったのに。急に1まで下がるなんてことある？あ、でも強いな、炎の矢。弓。弓だっけ？矢だっけ？弓だよ。炎の弓結構強いね。一発でソウル倒してくれるとは思わなんだ。マリアちゃんが前衛出たり後衛出たり忙しいけど、その分ね、ステータスちゃんと上がってるから、ね、949もあるもんな、マリアちゃん。おかしいのよ、男顔負けすぎるだよ。剣の能力でも上げてあげるか。古代の剣命中率低いしな。
マリアちゃんで41まで下がっちゃうってだいぶやぞ。さあできることならマイン合衆をふりかけに戻してあげて、それで8くらいまで上げて、あ、これでいいんじゃないかな。火力一気にダウンよ。まあそれでも十分ちゃ十分な火力は出るけど、主にふりかけ君が、ふりかけ君が火力出してくんないとこのパーティーどうしようもなくなっちゃうから。だから一気にみんなの武器変えるとそういう弊害もあるんだよね。レイラさんは硫酸の瓶、そんな殺意の高いもんなんで入ってんの。かねえな、殺す気満々じゃんね。アダマンタイマイとかすげえ倒すの苦労しそう。レイラさんが初期装備ナイフと剣だったんだもんね。レベルが高くて何より。ミスチャーも勝てーなー、アダマンタイマイ。ガイが後衛からアホみたいな火力出してることを除けばほとんどいつも通りだもんな。他の連中がダメージ取ってないから。あの後衛100もダメージ出してるんですけど、アダマンタイマイ相手に。炎の弓が強いんだろうな多分。ガイが強いってよりは。ああもうめんどくせえな。いやでも333、後衛で333も出せるってやばいでしょ。前衛でそこまで出せるやつがいないのに。かねえわあいつ、さすがパワー型。ここじゃないな。正解ルートやっぱ一番右だったのかな。まあ普通に考えてね、扉と奥にある通路の場所が一緒なのは一番右だもんね。そりゃそうだよね。深読みして左から順番に入ってくから痛みっていうか無駄な戦闘があるだけであって、やっぱ一番右が正解だったんじゃないかな。なんか今のレベルじゃ勝てなそうなの見えたしな。いや、アダマンタイマイあたり相手にすげえ火力出してくる。外交前衛行く、その HP 生かして前衛行く。前衛でも後衛でも威力変わんないと思うけど、結局命中率の問題よな。3発当てて182だもんね。1発60くらいでしょ、当たりどころが良ければ。なんか同じヒット数なのに攻撃力が変わるのがよくわかんないんだけど、あれはどういうダメージ計算なんだろうね。やっぱ一番右か。ふぅ、イマイラみたいなの見えるって、架空の生物目の前にいるって。ウィングソード返して。器用貧乏って感じのステータスの上がり方してるのかわいそう。させてるのは俺だけど。行くぜ。4匹。すいません、その発想はなかったです。いやー、びっくらこいたなー。イマイラって砂漠で一回会ったやつだよね、今思い出したらね。あれ勝てんくない。ちょちょ待ち、ちょちょ待ち、ちょっと待てて。
勝てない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 気がする。あべ、そのままやっちゃった。シェルって特技系のやつにも効くんだっけ。とりあえず使うけど、全体炎が結構痛いんだよな。レイラさんが HP 少ないからなおさら厄介な気がしてしまう。バーサクで。バーサクも全体化でいいんだよな、正直。行動不能になるわけではないから。行動不能ってか、戦うしか選べなくなるわけじゃないから。俺の知ってるバーサクと違って。うわっ！死ぬな、それ。やめろー。女の子を傷つけるんじゃない。回復量がスズメの涙すぎるんだよな。約1名を除いてケアルって平等に育ててないから、お前全体がケアルでも撒いとけ。みんなで攻撃しとくから。あ、でも余裕余裕。ちょろいちょろい。一匹減っちまえばこんなもんよ。装備さえちゃんと整えてれば余裕だって。杖当たってない子いるけど。光栄でバカみたいな火力出す男もいるし。うん、勝った勝った。わーい。あー、砂漠で散々苦しめられたキマエラにこれだけ太刀打ちできるとスッキリするな。よし、いってらっしゃい。本当に沈んでった。よし、テレポテレポ。おい、テレポ女、はよテレポじゃ。マリアちゃんにテレポ使わせて、それを振りかけ回復するっていう。テレポ使ってケアルのレベル上げすることは可能だよね。夢のある話をすると、本当に夢があるのかって言われたらそれまでなんだけど、あるよね。正直ケアルのレベルだけだったらテレポと一緒に上げられるっていう。テレポのレベル上がっちゃうと、そもそも火ダメ食らわなくなる可能性もあるけど。もしかしてだけどさ、ケアルとかってレベル10までいったらケアルランナルとかあんのかな。そのパターン怖いな。今結構中盤まで進んできたつもりなのにケアルラすら覚えてないってやばいでしょ。いねえ。おいおい、飛竜はどうした。飛竜は最後の飛竜も死にました。でもあなた方が持って行ってくれた卵が残っています。きっといつの日か反乱軍のためその大きな翼を広げ大空をかけてくれることでしょう。飛竜の代わりにお礼を言わせてください。ありがとうございます。あー、辛そうだね。え、骨折り損のくたびれ儲け。いや別にそういう辛辣な言い方をする必要はないんだけど。え、積んだが、やることなくなったが。王様からの最後の指令が終わって、あとミンウのところにいるっていう、ミンウが向かった場所にいるかもっていう話は聞いたけど、そこの場所がどこか分かんないしな。どういうんだ。これは攻略サイト君の出番ですね。いつものことながらね。と、ごめんなさい。はい、わかりました。ディストの城で親子に報告した後にアルテアに戻ればいいらしい。
で、アルテアでまた姫様に話しかけるらしいね。オッケー、じゃあアルテアに戻りますか。どうやって戻ったら早いかな。内側戻るの結構めんどくせえんだよな。てかまあカットしちゃうわ、動画で。よし、ただいまー。セーブしとこ。何かとセーブする癖をつけよう。で、ヒルダさんのところに挨拶しに行って報告すればいいんだね。正直おかしいな、本当に。14万もあるよ。使わないからだけど。んでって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 。よいしょ。ヘルダの様子が変なんだ。何か話しかけても笑うだけ。やはり大主がショックだったのだろうか。私にならどうしていいかわからない。一度会って話をしてくれないか。ゴードン？変だと思うなら、ラーの鏡でも取りに行きなさい。よ。ふりかけ、あなたに話があるの。何？私にあなたをかけてみたいな。わかった。私たち外に出てる。ふふ、そばに来て。あ、来た来た来た。こういう展開だ。私をあなたにかけて。お、王女。ねえ、早く来て、じらさないで。ごく、ごくじゃねえ。かかったな、ふりかけ。貴様、王女じゃないな。当たり前だろ。あ、すごい見た目。化け物め、そうはさせないよ。今の女二人、男二人のパーティー結構好きなんだけどね。もうすぐお別れが来ちゃうと思うと、悲しくて悲しくて。あ、間違えてチェンジ使っちゃった。いや、いいのか。レイラさん、なんでか知らないけど公園にいる。あ、違う、公園に下がったのか。いって8ヒット1睡眠。治れ。おっと、おっとおっとおっと、さあちょっとさ、別にいいんだけど、バーサク使えない人いると困るな。やばい、2人目の被害者が出た。しかも2発でダウンか、レイラさんは。そらそうだろうけど。誘惑されてんじゃないよ、バカタレ。おい、ガイが死ぬだろ、それは。そいつは寝てるから大丈夫。やばいな、ガードできてない。あと睡眠に負けてる。やばいやばい、みんな睡眠欲に負けてるって。ちょっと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 、バスナー買ってくればよかった。エスナーありゃ十分だろうとか思ってた自分が恥ずかしい。よーし、かい、死ぬ覚悟はいいな。つか、ふりかけもふりかけだよ。マリアちゃんの方が可愛いやろ、あんな女より。あ、やべえ、俺セルフ混乱入ってた。痛い、すごく痛い。めっちゃ、お前、ま、マジ、ちょっと待って、これやべえかもな。あ、そんなことなかった。被害は一人で済んだ。恐ろしい女め。1万5000もくれた。あれ、本物の王者は。
油断するんじゃないよ、女は怖いんだ。パラメキアで開かれている闘技場の景品がなんとヒルダ様。へえ。私も一緒に行かせてくれ、ヒルダを助けたい。レイラさん、めっちゃいい人だな、お前。お前、いい人だな。代わりは私がやっといてやるからって言える、いい人だな。え、すご。超いい人。ゴードン、最強装備にしてやるから。ただし、その杖は置きなさい。ゴドもあれかな、なんだかんだヒルダ様のこと好きなのかな。あれ、いねえ。まあいいか。で、待て、ちょい、未だミシディアから戻ってきません。あ、アルテアってミシディアにあるのか。アルテマって、カシオーンのずっと南。オッケー、カシオーンのずっと南。あそこの人たち結構情報通なんだよね。この辺かな。よし、じゃあ今回この辺で終わりにしようかな。ちょっと短いかもしれないけど、うん、キリがいいんで終わりにさせていただきます。まあ次回はその闘技場だかなんだかに行って、ヒルダ様、本物のヒルダ様を助けに行きましょう。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。